この動画は晴れた日は出かけよう。今日はいい天気チャンネル。リールやロットのカスタムパーツ依頼受付中。キャンバス。今までの常識や固定観念にとらわれることなくルアーフィッシングを見つめていきます。サウリブ。ご覧の各支援者の提供でお送りします。ご支援ありがとうございました。はい、旅です、旅のスペースからお届けしております。釣れないカンツラこと旅のス1号でございます。はい、今日はですね、暇なんで、ちょっと動画を撮ろうかなと思いまして、撮っております。はい、ですね、今日やりたいのは、まだ旅マスベースに来たことない方たくさんいらっしゃると思います。はい、で行ってみたいけどちょっと怖いな、釣れんのかな、キャッチ&リリースだから釣れないのかなっていうね、ご不安に思っている方もいらっしゃるかと思います。はい、それを、払拭するわけではないんですけれども、私がこの今2ヶ月間でですね、いろいろ試しておりまして、タイマスベースに来るなら、これ持ってきた方がいいよっていうね、ルアーをですね、ちょっとご紹介しようかなと思います。はい、初心者さん向けみたいなね、イメージで考えてもらえるとありがたいです。はい、なんでタイトル的には、旅マスベースに来たいと思っている初心者様が持ってきた方がいいルアー5選、こんなところでしょうか。やっていきたいと思います。はい、はい、ちょっとお客さんいるから恥ずかしいんだけど、それでは行きましょう。その1、その1です。はい、その1何にしようかな。ですね、その1、これにしましょう。はい、クランクベイト。はい、クランクベイトは絶対持ってきた方がいいです。今代表的な2つ、これ ほぼ僕これこの2つしか使ってないんですけど、非常にいいです。はい、で一つ言うとですね、この丸っこいタイプと大きく2つに分けて考えてください。丸っこいタイプと細長いタイプ、はい、この2つ、1個ずつぜひ持ってきてください。例えば今これ小さめのものがいいですね。はい、マイクロクラピ、これはね、商品名を言いますと、はい、別に似てるもんなら何でもいいと思います。はい、僕が使っているのはマイクロクラピの DR でございます。はい、とあとこれがアンフェア、同じくラッキークラフトさんね。これも別にアンフェアを持ってきてっていう話じゃなくて、こういうちょっと細い形状のものね、持ってくると結構いいですよっていう話です。でさらにあんまり僕持ってないんですけど、さらに細長いやつ、ニョロ系クランク、これもねあるといいと思います。はい、それを総称として、クランクベイトというふうにお伝えします。はい、このクランクベイトは持ってきてください。どれかしらは必ず釣れます。はい、どれかしらはどれもゆっくり巻く、僕の釣り方が基本的にスローリトリーブが好きなので、そういう釣り方になっちゃうんですけど、一応クランクベイトもスローに巻いてくるように使ってもらうと、結構釣れますね。はい、これは絶対持ってきた方がいいですね。特に初心者の方は、はい、持ってきてください。はい、ニョロ系はあってもなくてもいいです。これでも十分対応できますからね。はい、で一個一個がねスプーンと違ってちょっと値段しますからね。で色はね何でもいいです。好きな色選んでください本当そう思います。結構大事なのはこれで釣りたいっていう気持ちなんで、自分の選んだ好きな色で釣りたいと思っていただければ、それで釣れてきますから、はい、ね、それぐらいに、余裕持って、ね、ゆとりを持って楽しんでください。はい、一つ目、クランクベイトです。はい、はい、その2、ちょっと待って、これにしようか。はい、バベレース
バベレース持ってきてください。縦釣りのイメージあると思うんですけども、ファミマスベースの特徴としてまずドクリアです。で、水深が浅いです、はい、なので縦釣りをやるには、そうだな、0.7g、 これ1枚持ってきてもらうと全然違うと思います、はい、ただ、今時期、今これ12月なんですけど、12月はもう 1.1g 一番重いやつね、これでボトムを探るみたいな使い方になっちゃうんですけど、だから縦釣りじゃなくなっちゃうんだけど、そうボトムのスプーンみたいな感じになっちゃうんだけど、そういう使い方で釣れてくれてます、はい、だこれはもう魚がちょっとこう集まってきたなっていう時に投げてもらうと、比較的、釣りやすいです、はい、まあバベルエース、まあ、例えばダブルゼットとかもあるんですけど、エースの方が僕はいいと思ってます。うちの釣り場では、うん、ですね。はい。釣り場の特徴として魚が、こう、細かい、波動を嫌がる時が結構あるんですよ。はい。だから、あまりブレの多くない、この穴の開いたバベルエースっていうのは非常に、気になって寄ってきてパクッと食うみたいなシーンがよく見られます。なんで、初心者の方でもぜひバベルエース持ってきてもらえるといいんじゃないかなと思います。まあどれか1個っていうんだったら07です。はい、07がおすすめ。はい、まあ 1.1 はもうボトム用になっちゃうんですから、まあ、幅広く使えるのは07かなと思います。まあうちでも一応、まあ、この色だけですけど、タビマスのね、目玉だけなんですけど、このカラーリングしかないんですけど、売ってますので、もしお持ちじゃない方はぜひお求めください。はい、宣伝じゃないですよ。はい、宣伝じゃないから、釣り具屋さんで買ってきてくださいね。はい、それでは、タビマスベースに行きたいと思っている初心者の方に持ってきてほしいルアーその3ですね。何にしようかな。こちらです。はい、見えますか。カルテラスウルキですね。はい、これ 2g です。まあ 2g のものでいいです。はい、これはね持ってきた方がいいです。はい、というのも今この12月ですよ。ボトムへの意識が非常に高いです。はい、魚は。なんでこれを投げて、ボトムまで落としてもらうと、ね、もうそのままでいいです。勝手に食ってきますから。ボトムが強い時期なんで、このウルキは、ぜひ持ってきてほしい、うん、って思います。で、あとカラーリングなんですけど、これも好きな色で全然いいと思います。ただ今持ってるこの黒じゃない方がいいですね。はい、これがダメっていう話じゃなくて、タビマスベースは、ドクリアの、シャローです。シャローとまでは言わないけど浅めです。なんでボトムのスプーン、ボトムに置いてあるものが全部見えちゃいます。はい、見えるので、ちょっと、まあ、白っぽい色とか、あとピンクとか目立つ色にしてもらうと、合わせがしやすくなります。はい、もちろん見えるがゆえに早く合わせすぎちゃって、うまくかからないっていうこともあると思います。まあ、それもねちょっとこうやりながら練習してもらうと、結構コツがつかめるようになると思います。でちょっとまあ視認性の高い色を使ってもらうと、ボトムの釣りに関しては、うちはですよ、他の釣り場は分かりませんけど、うちの釣り場はいいと思います。なんでこのウルキを、ウルキですね、こちらを、何色を持ってこようかなって、思ったら、ちょっと明るくの、水の中でもちゃんと見える色を持ってきてもらうと全然違います。ぜひ持ってきてください。はい、これで3つ目まで終わったね。はい、それでは、タビマスベースに行きたいと思っている初心者の方に持ってきてほしいルアー、その4ですね。はい、バベコンロブルアさんばっかりになっちゃう。バベコンですね。はい、これもぜひ持ってきてください。代用は効きます。全然、先ほども言いました、バベルエース、
1.1g ね、こちらをですね、ボトムで使うっていうね、感じが有効ですよというお話をしましたが、これも同じです、はい、もうバベコンに関しては、本来だったらこうゆっくり沈んでいきますから、この時に食ってくるみたいなね、のが理想だと思います。だからこれこそまあ縦釣りみたいなね、感じになるんですけど、先ほども言ったように今もうボトムがすごく強い、ね、意識高いので、これを先ほどご紹介したウルキ、これと同じ使い方してください。ボトムに置いとくだけです、はい、これだけで、全然食べますでちょっとこうなんていうのかな、どのぐらいかな、30秒でもいいですよ。結構長い時間置いといてください、はい、それで何も反応なければ一回ちょっとしゃくってあげてゆっくり落としてあげる、でまたボトムにつける、これの繰り返しで魚はみるみる寄ってきますから、あとはちょっとね合わせの部分では同じように、しっかり目で見えますので、合わせてもらうと釣りやすいです、はい、で逆にこっちのバベルエース 1.1 とか、のもの、ね、さっきご紹介しましたこちらだと、置いておくというよりはゆっくり引いてくるっていう使い方になります。だけどこっちは逆に置いておく、はい、いいですか。メーカーさんの推奨の使い方はこうですよ、これで食ってくるっていう話ですかね。こうだけど うちは置いとくだけがいいですそれがいわゆる釣り場の特徴ってやつです、はい、勘違いしないでください。僕は違う使い方を推奨してるとかそういう話じゃないです。うちの釣り場に合う使い方はこうだという話です、はい、なんでそういう使い方もあるよと、思っておいていただけるといいです、はい、ね、これはバベル、バベルじゃないバベコン、ね、これも非常にボトムにいいです。だから、ちょっと変わりますけど、ボトムに振り切っちゃうとこっちでもいいですよ。同じねバベコンジャイアント重量級、はい、これでもいいです。これも何が違うかというと、簡単に言うと重量が違いますよね。そう、だからこっちの方が遠投できるんで、これ多分対岸近くまで届くと思います、はい、これでボトムに落とすと、ね、で誘う これで誘ってるんだから、置いてあるということが一番の誘いなんで、ぜひ試してみてください。これは非常にいいですね、はい、はい、これが、その4かな、4いきましたね、はい、じゃあ次最後、タビマスベースに来たいと思っている、初心者の方に持ってきてほしいルアー、その後最後です。はい、こちらスプーン、いいですか、スプーンです、はい、これではないです、スプーンです、はい、ただ、重要なのは、グラムです、はい、これ今 1.5g です。僕は 1.5g が一番いいと思います。 1.5g から、あと重くても 1.9g、2g 未満ですねのスプーンを何枚か持ってきてください、はい、もう色は何でもいいです何でもいいです、本当何でもいいって言ったらちょっとねもう反感買いそうだからあれだけど、これは釣るためのスプーンという説明じゃないです、はい、釣るためのスプーンはもう皆さんいっぱいお持ちだと思うんで、これ今ご紹介してるのはタビマスベースで探るためのスプーンです、はい、だから 1.5 なんです、はい、比較的遠くにも飛びますし、上の方を巻いてくることもできます。でボトムズルズルすることもできます。中層を巻くこともできます。そのまあ平均値として高いのが、うちの水深で考えると 1.5g っていう話です、はい、なので 1.5g のスプーンをまず、上だったら上を巻いてみてください。ひらひらひらっとね、そうすると下から、これもねタビマスベースの特徴ですよ。
ドクリアで水深が浅い、ここがポイントなんです。上を巻いていくと下から魚が見に来るんです。そう、見に来る魚がいるかどうかを調べるんです。上を巻いて見に来たな、だったら上の意識結構高いかもな、そしたらじゃあクランクゆっくり巻いてみようかとかね、それかもしくはクランク投げて置いといてみようかとかね、そういう、組み立て方です、はい。でじゃあ、中層、これも見えるんですよ。中層巻いてきたら後ろから追ってきたな、だったらスプーンの色を変えてみようかなとかね、そう別にこれじゃなくてもいいよ、そう、それがそれこそスプーンのローテーションになってくるわけです、はい。でじゃあ次にこのスプーンをボトムまで沈めてゆっくり巻いていこうかな、そしたら上にいる魚が下まで降りてきた、これも見えるんですよ、はい。だからそうなったら先ほど言ったじゃあバベコン置いとこうかなとか、もしくはバベルエースでもっとガブッといけるようにサイズ感下げてズル引きしてみようかと、 1.1 でね、そう。でさらにウルキ置いとこうかなとかね、そう、そういう使い方です、はい。なんで、あくまでスプーンでの超過を伸ばすための、情報としてお知らせしてるんじゃなくて、うちで持ってくるこの 1.5g が持ってきてくださいねっていうのは探るためです、ね、この大、上中下をねまずスプーンで探りながら、やると。上の反応が良ければじゃあ上に、使えるような、もちろんマイクロスプーンでもいいですよ、マイクロスプーンでもいいし、マイクロクラフィーとかね、小さめの軽いね、クラック、フローティングな、ね、クラグも有効ですよと。ですかね、はい。だからまあこれはね一応うちでも売ってますけど、まあ本当にこれじゃなくてもいいです、もう何でもいいですよ、本当に難しく考えてもうしょうがないんで、難しく考えないで、まず 1.5g ぐらい、もしくは 2g 未満の、ね、スプーンを持ってきてください。でスプーンで釣りたい方はそれにプラスしてそれとは別枠で、スプーンのマイクロスプーンだったりとかね、こういうマイクロスプーンとかね、食わせに使えるようなスプーンを準備して、持ってくればいいというところです、はい。あ、ごめんなさい、あともう一個ある、もう一個あるねもう一個あったよ、はい。というわけで、タビバスベースに行きたいと思っている初心者の方が、初心者の方に持ってきてほしいルアー、その6、その6です、はい、こちら。これは最近ね、発覚したんですけど、これはもう商品名言っちゃいますね。イーグルプレイヤーの50スリム、はい。いわゆるグリグリジャークってやつです。これはね、もしお持ちの方は持ってきてもいいかなと思います。ってくるとまた広がります、はい、ですね、はい。まあ、わざわざ買って絶対持ってきましょうねとは言わないんですけど、持ってる方は有効にも使えるし、興味あるんだよなっていう方は買ってきてもらった方がいいと思います。でこれは、例えばさっきのバベコンはこう沈むわけじゃない、でこの速度で魚が食ってくるっていうね感じ、まあうちではねボトムに使ってくださいなんて言ってますけど、これはその逆なんですよ。沈ませたものが浮くんですよ、浮いてる時に食ってくるっていうところなんですね、はい。だからこれがあると沈むパターンでも探れる、釣れるし、浮くパターンの魚も取れるわけですよ、はい。あとこう巻きゆらゆら巻く横の釣りでもいけるし、スプーンのピラピラ巻かせる感じでもいいし、ボトム放置もいいしみたいなね、そう、これはもう完璧でしょ。
そう、これを持ってきてもらっていいです。ただまあこれはちょっとテクニカルかなとちょっと思いましたので、持ってる方はぜひっていう感じですね、はい、で代用があんま効かないかなと思ってます。本当に綺麗にこの潜る角度が綺麗なんでいいなっていいなって思いました。なんでこれぜひ興味ある方は持ってきてください。まあ大まかに言うと5000がメインになりますが、まあ6000目のこれは、まあ、ぜひサブ的な、ね、ポジションちょっとテクニカルなね、ものになります、はい、どうでしょう参考になりましたか、はい、でも本当に事実として言うと僕は多分これしか使ってないんですよ、はい、バベコンはあんま使わないかな、普段あんま使わないですね。そう、僕がほぼ主に使うものを今ご紹介してるんで、で大体午前の部、午後の部とね、15分15分ぐらい釣りをするんですけど、もう大体それで釣れるんで、迷わずね、これで行こうみたいな感じで釣れてくれると思います。ぜひ参考になったらね、これを持って、ぜひ旅のスペースに遊びに来てください、はい、間違いなく釣れると思います、はい、全然釣れなかったっていうね、いう人がいなくなるようにね、ちょっと努力してこう発信していこうと思ってますので、はい、ぜひ参考まで、概要欄に貼っときますんでね、はい、そんなとこかな、はい、以上になります、はい、ぜひこの動画良かったよという方はね、ぜひグッドボタンと、チャンネル登録ね、タミマスベースに来たことないよっていう方もしいたらチャンネル登録ね、お願いします。うちの釣り場で、有効な情報みたいなね、もう発信していこうと思ってます、はい、他の釣り場は分かりませんよ。他の旅松さんがもうこれ持ってきゃ釣れるって言ったから持ってきたのに釣れねえじゃねえかみたいな、そういうのなしにしてくださいね。他の釣り場はまた他の釣り場で特徴があるわけですから、まあ、釣り場ごとの特徴っていうのがあるんだよっていうのをまずね知っていただいて、はい、他の釣り場はこうだけどうちの釣り場はこうなんだね。バベコンはこうフォールで釣れるもんだ、だけどうちはボトムに置いときゃ釣れるんだみたいな、やっぱり釣り場の特徴ってあるわけだから、そこをね踏まえながら、聞いていただければと思います、はい、それでは終わりにしましょうか、はい、ぜひ気になった方、茨城県高萩市、旅のスペース柳さんですね、お越しください、はい、終わりにしたいと思います。それでは。